はい皆さんおはようございます今日ですね今タイ時間の午前7時50分となりますえー、ファンはあのー、フワランポン駅ですね今基地下鉄フワランポン駅からフワランポン電車駅に参りますなんかずいぶん駅構内は復活してきたようなんですよね今見たところで ここからは、あの、入り口です。もう完全に復活なんです。人も多いんですね、割と。ただ、ちょっと、あの、タイ人。のみが多いかな。まだ観光客を戻ってきてないためですね。はい、皆さん。今日、ファンの行く目的地の回答は。ここです。あ、ユータヤです。一応、あの。 パパと一緒に行きますちょっとお寺参りとかをしたいと思っててですねただしちょっとだけ皆さんにあの気をつけてほしいことが1点ありますよ、先ほどあの直経験なんでそれはなぜかというと電磁掲示板のところにあのプラットフォーム0って。 えー、こ i u t アっていうのが南海行きですね東北地方の南海行きまでに行く電車を乗りますただし先ほど電磁掲示板のところにですね見たところ南海,雪南海駅行きのプラットフォームはプラットフォーム0番だったんですよで私とパパはあれプラットフォーム0番だってあるのかなと思ってるんですね だから、あのー、少し思ってしまったんですよ、先ほど、で、中に入ってきたら、0番ってどこでもない、だからちょっと駅員さんに聞いてみましたら、ですね、あのー、0番じゃなくて、多分前の、あのーえー、駅員さんが、まだ電磁掲示板を更新せずに、ですね、あのー、0番じゃなくて、11番となります。 だから今、南海行きそして途中にアユテヤ駅に降りますと、えー、プラットフォーム11番となりますよということを駅員さんから教えてもらいましただからちょっとここら辺ですねプラットフォーム10、11、12行きに行くところに私が参ります少しですねちょっとフラ、プラットフォーム11番はどんな感じなのかを見てみましょうね。 10番はチェンマイ、チェンマイ雪なんですよ。で、ちょっと11番見てみましょう。11番着きました、11番。これね、アユタヤ駅です、アユタヤ。 はい皆さんやっと阿武田駅に着きました。私の目的地は阿武田駅でーす。でこれが目の前に乗ってきた電車なんですね。だいたい1時間20分15分20分ぐらいで着きます。ワランポン駅から阿武田駅までは1時間15分20分ぐらいなんですね。 そしてアユテヤという駅です。アユテヤ駅に着きます。で多分アユテヤ駅っていうのは、もうアユテヤの,あのど真ん中ですが、大体アユテヤ遺跡周辺にはあっているかと思うんですよ。あの歩いていくとアユテヤ遺跡まで大体10い。 ทุกทุกน้องคน,นครับรชน้องรับ,บอรอ่อ,อ,นะอน,น้นงองน้องท็อปนะคะท็อปท็อปกึนตัวยื้นาอันนั้นเด็กนน่ท็อปกินนีอ่นนอแล้วตอนนี้ถามหน่อยช่วงที่เนี่ยเพิ่งจบโควิดเนี่ยสถานการณ์ของน้องๆที่ขับรถในวินกันเป็นยังไงบ้างก็เริ่มดีขึ้นมาครับผมหลังจากที่อขอคดล็อกเริ่มมีคนไทย

あのー、お寺参りとかに来るためですね、だから、まあずいぶん、あのー、状況としてよ,よくなってきたよと彼が言ってました。Uh oh. ตอนนี้ที่ขับรถตุ๊กๆอยู่เนี่ยเวลาสมมติมาถึงสถานีอยุทยาแล้วจะมานั่งยังไงแล้วมีคนขับอยู่กี่คนคะตอนนี้ก็ทั้งหมดคนในวินนะครับมีคนขับอยู่ทั้งหมด107คนนะครับค่ะ107คนถ้า <10 7 S 2> สนใจเ<น>ที่ยวไหว้พระสถานีเที่ยวไหว้พระอายุธยาก็สามารถติดต่อได้ที่โต๊ะอินโฟมชันหน้านี้เลยนะครับอ่าโอเคค่ะได้ค่ะนะคะเดย์ได้ใอยุธยาเอคินี้ทึกิมาสึร่าโคโอ 107ทักไปเลยสวัสดีครับอ่าถ้าเป็นของต่างชาตินะครับผมค่ะอาผมแนะนำให้เที่ยวเริ่มต้นนะครับ3มชั่วโมงอืมสามชั่วโมงก็จะได้วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ วัดมหาธาตุที่มีเสยนพระในต้นไม้วัดราศีสันเพชรอันนี้เป็นเด็กคิงทาเลสนะครับผมวัดโลกยสุธารามนะครับเป็นวัดพระนอนอายุหนึ่งพันปีนะครับค่ะไฮไลท์อยุธยาเลยนะครับวัดชัยวัฒนารามอันนี้คือไฮไลท์อยุธยาเลยนะครับผมอันนี้คือเวลาสาชั่วโมงนะครับผมส่วนราคาอันนี้ของการท่องเที่ยวตั้งมาเลยนะครับบริการันตีเลยนะครับผม หชั่วโมง300บาทต่อคันนะครับผมสชั่วโมงเก็เกบาทไม่ว่าคุณจะมากี่คนก้าเกบาทครับผมในเวลา3ชั่วโมงโอเคได้ค่ะต่อสามบาทหนึ่งชั่วโมงต่อคันแต่ถ้าสชั่วโมงขึ้นไปก็เป็น600้บาทเก0ก้าร้ตามลำบากนะเนี่ยเขาะแนว่าคอรสนั้นต่ถ้าสมชัวมรสะดมสด で、1時間は300バーツと限定していてですね、この金額は一応観光庁から認定を取ってた金額となります。だから3時間のコースで,でしたらですね、あの、900バーツとなりますので、まあ大体3時間ね、4つ、3つが4つぐらいのあのお寺は回れるかと思いますので、かなりおすすめです。 これは何人か来てるかどうかは関係なくてですね。一応3時間のコースは900バーツとなります。1時間だけは300バーツ、2時間600バーツですね。まあ、こういうふうに、あの、こちらのバスプールですね。は、あの、お問い合わせに来ることができます。あゆたや、あゆたや駅の前ですね。あゆたや駅前です。あゆたや電車駅前となります。この方と、 彼女ですねうん、と、先ほどのご案内した受付となります。はい、こんな感じで、アユテヤ観光はどうでしたか1日楽しんでみましょうね。ありがとうございます。OK。 お寺に入る前ですね、やはりあの今まだコロナウイルス感染中のためですね、お寺に入る前でも一応、あのスキャン、大社なスキャンをしなければならないです。チェックインしてください。チェックインしますえーとこの仏像の名前は、ンンパーヒヒサイですねヒンサイというのは砂石、砂の砂から作られた石です。 普通の石の仏像となります。ローンハーフインサイですね。で少しですね。こちらのローンパーフインサイの様子を見ていた限りですね。やはりあの結構頭が切られてるんです。 一応、ワッマヘイヨンというところですね、ちょっとアユテアのど真ん中のワッカシーサンケとかワッマハタとか、えー、ワッパナンチューンとか、そこら辺のど真ん中から10分ぐらい少し離れているところです。それはなぜかというと、タイの昔の瞑想寺。 とは有名なところであってですねあのやはり森林に近くあの作られているということは前提ですだからここはちょっとど真ん中から離れて人からも離れて市場からも離れてあのお坊さんマハニカイという宗派のお坊さんは滞在しているお,お寺ですでちょっとこのお寺の歴史なんですけども 昔的にですね皆さんが今あの見られている通りですねまだそこまで破られてない燃やされてないというが,があのが残ってはいるんですけどなこれはなぜかというとです、ね、ど真ん中から離れているお寺のためですねお坊さん瞑想をするお坊さんたちが滞在しているお寺なのでですね少しミャンマーの <laughs> あの昔のミャンマーのトゥループスミャンマー軍からあのやっぱり、えー、瞑想寺ではあるためですね離れていますしここまでは続かない届かないということもありますでこのお寺の歴史なんですけどもアユテヤ時代のジャオサンプライヤーという王様ですよね。 ジャオサンプラヤというのはサンはサンという意味ですそしてサンプラヤというのはジャオヌンプラヤジャオソンプラヤジャオサンプラヤの三人男の王様なんですよでその三人男の王様はず,ずっとあの兄弟の中で戦っていてですよねあのこの王様になるために戦ってはいたんですよだから あのこのお寺の中にはチャオサンァイヤーが最終的にあのお兄さん2人を買っていたためですね、えー、このお寺を作られましたチャオサンァイヤー時代なんですけどももうあのアユテヤが、えー、最初の頃最初に創業された頃の時代なんですよチャオサンァイヤー時代というのが。 だいたいプラチャウタウンの一番最初の王様から、まあ、100年以内作らあの、アユテヤが作られたから100年以内の頃なんですね。アユテヤが都となっているのが、まあ、447年、そう合計であって、ですね最初の頃の100年、最初はこのお寺が作られたような歴史はあります。はい、皆さん、今お寺の中に入りました 一応ですねすごく静かで快適な場所です、もう本当に床とかお手洗いとか食事のカフェティリアとかもすごく綺麗でですね、あのー、結構、こういう森林の中に潜っているようなとても静かなところです、木も多いですしすごい涼しいんですよ、暑くない。ね、でちょっと皆さんが周りりに見ている通りですね、あのー 全くあの白色の服を着ている女性の方、男性の方がいらっしゃるかと思うんですね、その方たちは、もう瞑想のために来ています、このお寺のワッマヘイヨンというお寺は、一応あの、宿泊もできます、宿泊先もありますすすはい皆さん今今ででねね先ほどの、えー、瞑想寺かからら離れてです、ね、今から昼ご飯をします。 えーすごいお腹空すきましたああのレストランなんですけどパーサー,パーサー川の近くなんですパーサー川沿いですねだからパーサー,、あのー多分中に入って、えー、座席とかは全てもうパーサー川の全体的に見れる状態なんです、えー、お店の名前はクロワヤーブワーですねクロアワワキッチン で、やはおばあちゃんで、ぶわは人の名前です。だから、ぶわのおばあちゃんのキッチンという名前のレストランなんです、えー。少しですね、入ってみましょう。すごい快適で、あの、ご飯も美味しいです。ここは多分皆さんがあの知っていないかと思うので、あの、タイ人の方ですね。大体いい皆さんは、このクロアヤブワというところは知ってはあります。 なんかこのお店のおすすめ料理なんですけどやっぱり川エ,、ね、エビと川魚が、えー、おすすめですで川魚なんですけどプラションとは言えますこの大きいプラションですね私のパパが大好きなんですよこの魚はプラションヤンクルーラというのが、えー、塩焼きプラションですねプラション塩焼き とは言えますちょっと日本語は何て言うなのかっていうのを調べてみますねであの調べてみてコメント欄にあのつけておりますでそのほかにトムヤムクンもすっごい美味しいここのトムヤムクンはもうバッチリですよあとは野菜炒めぐらいなんですよね だからもうぜひですね皆さんあのここに来てたらプラションニャンクルダですね塩焼きプラションとトミヤムコンですよねと野菜炒めを注文してくださいこれ私のおすすめです次の目的地にちょうど着きましたワッパナンチョンというところなんですね ワッカナンチュンなんですけども一応昔ながらのアユテア時代が創業時前の25年前にあ創立されましたでワッカナンチュン昔の言葉はワッカネンチュンとも言えますがで大切さはどういうふうな大切さを持ってるかというとですねワッカナンチュンはルワンハートという仏像とっても 高さ15メートル、16メートルぐらいの高さの大きな仏像さんが滞在しています。この中ですね。で、そのルオンパトーという仏像は、えー、金メッキをされている。漆喰して金メッキされています。なので、ルオン、 今日はかなりタイ人の,あの人でもですねで、外国人の方でもあのあ、ごめんなさい、タイ人のアユタヤの人でも、バンコクの人でも結構知られています、だからやっとロンパートにお参りに来る人は少なくないです、年、ね、々。えー、っと、アユタヤの名品ですよね、名菓子、うん、というか、わたあめなんです。 アユ太ヤの綿あめは一応名品となっていますだからちょっと作り方はどうなのかあと味はどうなの,なのかということを今日ですねちょっとお店側にあの連れてきてみますのでぜひ見てみましょうねあでオッケー。今ですねあのバンエー、バンエーお店というあの綿あめのお店です場所としてはータンローロで えー、アユテや病院の近くにありますバンエイというお店を探してみてくださいね、えー、はい大体いい先にですねあのー、これシューガーですお砂糖,糖 3kg ぐらいに入れます โอ้ไม่รู้โคโนซากิโฮโตวันครับเกิดอะไรมาฉันสามกิโลก็คือประมาณสามุงอกิโอยู่ว่าหกิเดกิลว่ามจะมาเป็นตัวนี้ที่น้ำตาลสุกแล้วก็ย้ำมาผ่นああอันนี้คือทำให้ร้อนใชเน้เวลากี่นาทีประมาณสิบนาทีจุบเปิงก็เยเด้ออ่างให้หมาดเตะสเน่เด็กกูยูฟุนี้ก็จะมันเด็กที่ 出来上がったお砂糖なんですよね10分後に先ほどのあっちがこういうふうになりましたで今こう固まってきたらですねお砂糖が固まってきたらこんな感じになっています OK 大体固まってきましたいい感じに固まってきましたなんかずっと回ってるようなんですようん早く冷めてもらって で固まらないようにお水の真下にお水を置いといて上の方ですね先ほどの 3kg うん 3kg のお砂糖とあなんかこ,ちらこっちの方も固まってきましたね 3kg と1リッターぐらいのお水混ぜてここに入れておきましたねすごいいい感じですなんか固まってきたよ これ、たぶん、大体かな、小麦粉ですね。小麦粉と、ええ、か、あれな、あ,なあ、あと、ええー、なんでしたっけ、油ですよね。うん。な、あの、植物油、うん、植物油。植物油,植物油と、小麦粉を一緒に混ぜて、こういう風になります。なんか。

えー、でこういうふうに載せましたら回して回して回して十分回したら十分もっとの伸ばすことができたようです <laughs> 十分伸ばしたようですなんかすごいあれだねやっぱり伸ばして線になりましたね この燃料、小麦粉と油がなかったら、やっぱり線にならないようなんですよね。固まっちゃうから、お砂糖は？うーん、なんかいい感じ。いい感じの香りが出ました。食べたい。さっきのさん、今からですね。わたあめの食べ方を教えます。何の上に先ほどの出来上がった？わたあめを。 巻き込んでそして食べる状態です食べますいただきます、きららかー、うんおいしい